第4回ニャニャニャネコマリオタイム一緒に見ていこう。どうも皆さんこんばんは、ビバラのラッパガです。ということで大好評のこの企画、過去3回の動画まだ見てないよって方はよかったらね、この動画見終わった後にぜひぜひ見ていってくださいということで、ニコニコ動画が復活しまして、こちらのヤジロベイさんが上げてくれてるニャニャニャネコマリオタイムのアーカイブ見れるようになりましたので、また今回もみんなと一緒に見ていこうと話ですわ。正直、まあ、何々ね、コマリオタイムよりこの隣のね、指揮官強くなればなるほど服がって報告がまあ気にならんこともないですけど、これ気になるね、第51回。この、これ絶対妖怪ウォッチダンスやな。さらにこれ、アミーボの動物の森のさ、サイコロのやつじゃない？しかもこれはわからんけど、ポケモン。ちょっとこれ気になったんで、ちょっと、今回は第51回からみんなと一緒に見ていただけたらなと思います。僕も多分同世代、2015年11月25、バリバリ小学生ですね、当時。みんなと、同世代のみんなと一緒に、今回も見ていきます。よろしくお願いします。ということで、第51回見てこっか。こんにちはっていいね。いい挨拶。いやーすごい、アミーボがちょっと待ってね。にゃーす、よし、ここだけ。ここだけとりあえず、挨拶だけで、ねね、コマリオタイム、ここまで挨拶だけとりあえずやったら、もうあとはラフに見ていくだけ。すごすぎない？いきなり？いきなりこんな演出あんの？えぐすぎる、俺これ、ボーリンやめろよ。おい！えぐすぎるやろ。えぐすぎる、そんなにねねねコマリオタイムにツッコミあったの？テストライクとかで。わあ、これね。これ、やりたいね。これね、実況でやりたい。いつかやろう、いつかっていうかもう近々にやろう、これ。そう、アミーボをタッチしてスゴロクできる。俺これやったことないんだよね。えぐすぎる。アミーボ、俺全部買ってやろうかな。しずえさんかわいい。動物の森大好きだからね、僕本当に。3DS で一番やったゲームは動物の森だから。いいね、いいこと言うね、猫ピーチ。幸せを追い求めて進んでいくわけね。嘘でしょ？ね。まあ、テンションがおかしいのは寝起きだからっていうのもあります。うわ、なんかこのさ、ニャニャニャネコマリオタイムってフォーマットでさ、ゲーム見るとさ、よりゲームが魅力的に見えるよね。あ、そうね。いいな。四季の移り変わりを感じて生きる。急に。素朴だけど、ハッピーだにゃ。かっこよ。どうしたんだにゃ。どうしたんだにゃ。そうなんだ。うわ、いいなー、しずえさんのこの、こんな服にできたりすんの買いたい。ネコマリオタイムってやっぱ今でも買いたいってなるんだね、見ると。え、そうなの？嘘でしょ？やりたくなったー。これやるわ。これ実況でやります、近いうちに。やりたくなっちゃった。うわ、アミーボカード使えんの？うわ、俺アミーボカード当時持ってたんだけど、どこにあった？うわー、マジか。え、次回？次回？うわ、来た！ポンゴーシュシュシュ。かわいい。ビートでラブダンスをし、あ、来たー。妖怪ウォッチダンスは、実況でやってるんで。もしかして、うわーめん、タイフラフラメンコ、妖怪フラフラなんか妖怪。これはね、実況でやってるんで皆さんぜひ見ておいてください。これ音楽で著作権が引っかからないように僕は今大声を出しております。そこだけちょっと。続けて。いや、熱すぎる。やっぱなんだかんだ言って妖怪ウォッチ世代なんですよね。べてを世界に恥をかけるって混ざって。うわー、いいね。来たー。しかもこのフクフク特急のやつ。どうだだけだっぽ。ちょ、ごめんなさい、みんな。うん。いや、一緒に踊りましょう。望むところだ。え？二人でやってくれんの？え、えぐすぎる。にゃにゃにゃ、猫マリオタイムでこんな、え、いや、そんなことある？かわいい、かわいい。にゃにゃにゃ、猫マリオタイムでこんなかわいいシーンもあったの。何を食べたい2万人。
ピーマン、あー、いいね、かわいい。おい、見てよかった。いや、にゃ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 、猫マリオタイムめちゃめちゃ下手すぎでしょ、これ。青のゲージ全然低いけど。てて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 、ここから展開入るからね。なんだ、シュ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 シャー、ポンゴー、シュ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 。いいねー、シャンキー、おもろー。そうだね、私も僕もやりましたよこれ。僕もこれスピーバースーパーヒーロー。いいね、これは動画、お、来た、ネコマリオ9妖怪ウォッチダンスの動画、ぜひよかったら見ててください。ということで飛ばすな。あ、みんなのポケモンスクランブルだったのか。えぐいね、おもちゃこれやってたわ当時。もうや消しちゃったからデータないんだよね。でも当時小学生だったからよくわかんねえやっつって。スーパースター、スーパースターなんてあるの、このポケモンスクランブル。あ、そう、仲間になってくれるんだよ。懐かしいな、このおもちゃのポケモンのやつ。当時やってたよ。えぐすぎる、えぐすぎる、これ。え、そんなことある、アタックボッチャマ、これ。まさかあの。ここで問題。お、何ですか。スーパースターという通りなのか。うわ、スーパースタールカリオ。1、スポットライトが当たる。スポットライトが当たってもだって意味ないんじゃない。1多いけど、敵がたまに見とれるとかだったら強そうだけどね。3、 3だったら強いよ、たまに動かなくなっちゃうみたいな。1のスポットライトが当たる。そんなことある。なんかエグい音楽になってるけど、うわ、ほんとだ。すごー、スターじゃ、スターじゃやめて、スターじゃ好きだからそんなバンバンやんないで。お、次、気球の名前。うわ、懐かしい、このマップ。なんかこんなんあったよな、こんなん。うわ、懐かしいな。ネコマリオありがとう。ネコマリオタイムを見なかったらさ、だってこんなん当時一生思い出さなかったからね、当時やってたみたいな。そういう当時やってたわ。なんかよくわかんねえけどやってたわ。わかんねえなって思いながらやってた。うわ、ドランじゃん、ドラン。テラキオンでドラン挑んでる。え、はいはいはい、カロス。え、うわー、むず。カルゴーロス号ってね、カルロス。3多い。フェアリーダークか。まあ確かにゼルネアスイベルタルってこと。ああ、フェアリー号、そうなんだ。嘘でしょ、そこは X 号 Y 号じゃないの。確かに言嘘でしょ。特別なポケモンが多いところに行けるレジェンド号や。強、もうそこしかいい、そこだけでいいわ。じゃあ最後にちょっとだけお知らせ。うん、何。みんなのポケモンスクランブルは任天堂 e ショップから。あ、そう、あ、これ無料だったんだ、だからやってたんだな多分。えー、パッケージ版もあったの？うわ、やりたい。パッケージ版あるならまだやれるやんな。原始グラドンとか映ってた。もう終わり？もう10分見た？うわ、ハピホームデザイナーじゃん。大好き。作ったアニと俺の作品出てんじゃない？もしかして俺。当時やってたよ、これ。当時めっちゃ作ったよ。俺これ一番好きなゲームかもって思いながらやってた。マジで。俺かこれ？俺、僕これ？違うか。ドラミちゃんかこれ。がありました、卵をペッペッペッ、いつでっていう。この歌ね。何何これ。え、これ僕、あ、これ僕じゃないか、ゆいちゃんかこれ。何、朝日が昇ってる、カモメが泣いたら、It's me マリオ、さいにゃにゃー。わー、好き。やっぱこのシリーズ人気あんのわかるわ。やっぱ好きこれ。はい、ということで、第51回かな、51回見させてもらいました。これおもろ。じゃあ毎回2本見てるので、2本もう1本見るか。でもアミーボカードの続きさ、52回でやります、やるにゃーっつってたから、52回も見でもいいんだけどね。せっかくね、続きやってくれてるって言ってたんだから、次回もっとお楽しみの情報は次回にあって出たから、52回も見るか。じゃあ今日51、52で
じゃあ見ましょうか。12月9日公開。いいね。52回も見ていきましょうか。せっかくやしね。来た！行きますよ、行きますよ。にゃーす！よし。ここだけは譲れない。よろしくお願いします。今年ももう12月。ああ、もう12月か。9年前の12月、師走の説明されてる俺。あ、いいね、いいこと言うね。ありがとう、ね、ごめん、猫ピーチ。あー来た。これやばいやん。ペーパーマリオミックス紹介してくれるの、いきなり。これはね、当時ね、テレビゲームマガジンっていう雑誌で、DVD でやってたっていう、めっちゃ記憶にあるわ。だから 何言ってるか分かんない方はテレビゲームマガジン DVD とかで検索してみたら分かると思うんで。大好き、これやったことないけどすごいんだよね。私も2人でもやっぱりさらわれちゃうもんね。マリオ、あ、そう、こういうペーパーマリオがね、こうやってだからね、僕子供の頃の当時の僕はちょっとペーパーマリオ強すぎないかっていうところにちょっと憤りを感じてましたね。こうペーパーマリオだけでいいじゃん言ってました。言ってないですけど。ペーパーマリオいたら何でもできるじゃん、だってこんな。え、そんなあるんすか、ブラザーアタックね。いや、えぐすぎる、こんなん。えぐすぎるでしょ、このもうペーパーいじめやん、こんなん。えぐすぎるやろ、ペーもうペー、ルイジはルイジ絶対飛ばされてる。うわー来た、これドデカクラフトね。えぐすぎる。いや、やりたかったな、これやろうかな、また。どうしよう、なんかねねねこまりゅうタイム見てると、そうやりたいゲーム増えちゃうからよくないね。いい意味でも悪い意味でもやりたいゲーム増えちゃうもん。あ、いいこと、うまっ。私の可愛さ折り紙付きねって、うまっお前。マリオを狙いながら、ええ好きあらば、何これ何これ何これ、急にどうした、猫マリオ。また声が変わってますけど、どういうことどういう状況これ。ペーパーピーチ姫にじゃなくて、無二の親友となる、本当に何これ、本当に何これ。僕猫マリオタイム見ててちょっとよくわかんないんだけど。物語は二転三転していく。え、それじゃ次のコーナー、うん、びっくりした。行ってみください、次のコーナー。あ、猫川柳、これ猫川柳カタン。よしよし、勝利。ゲームにまつわる、いいね、いい川柳読んでよ、せっかくなら。来た。これのおかげで、ちょっと見たんだから、お願いします。はい。ルンルンとバルーン割って着地する。わあ、いいね。いいね。いい川柳。何これ、つまんなそうってコメントすんなよ。こんなんあったんだ。これは実況でやる、決定しました、これは。あ、いや、すごっ、かける3のリリアン。リリアンかわいい。これはやりたいね、これはやりたい。アミボカード探さなあかんな。家に多分どっかにはあんだよ。何してんねん。何してんねん、言うた。言うちゃった。え、ま、やってくれるのまた。はい。何それ、いや、どういうこと、どういう声。うわ、面白そう、何これ。クイズ、アミーボチャンス。ちょっと待って、これなんで俺に教えてくれなかったの、もっと早く。確かに、モルフォチョ。ケンタ、これお前ケンタって動物いんの。そうね。にゃー、あー、いいね。これ動物の森のアミーボ集めてさ、やろうよ、また。あ、これってもしかして Wii U でさ、動物たち動物の森出てきた無人島脱出ゲームじゃない。来た、無人島脱出ゲーム。これは、うわ、これ神ゲー。これ動物、あ、動物の森のさ 3DS でもできたよね、これ。 3DS の中で Wii U を開けば、
そう、わー、これ面白いんだよ。これちょっと待って、僕もうなんかよくわかんない、これもうなんかよくわかんない感情になってきちゃった。ごめんなさいね、僕の好きなゲームをみんなと一緒に見てもらっちゃって。あ、すげえ。動物たちの、うわ、ちょっとつ猛進とかも、うわー、脱出この3匹で脱出するのおもろ。そう、うわー、いいね。うわー、これやりたくなった、めっちゃ。あ、こうマリオアカード、で、もう割り込みのお前ら、まあ、ネタバレすんなよ。ゼルダ来んだろうなって思ってた。ゼルダ久しぶり。え、8回以来で出たのこれ。行くすぎるやろ。久しぶり。うわー、これ友達とやったなー。やったーやったやった。公園でやったもん、公園に集まって。小太郎くんと。トライフォース三重士、あと3人でやったのはね覚えてんだけどね、小太郎くんと僕でやったのは覚えてんだけど、あと1人で誰でやったかっていうのが思い出せない。まあどんでもいいですね。懐かしい。そう、こうやってな、あの3人でこうトライフォースだから、すごすぎる、懐かしすぎる。これこれ3人でこれやってる人っていんのかな。これま、これやりたい、もうやりたいゲームしかないんだけど、やりたいってしか言ってないんだけど3人集まって闘技場とかの協力プレイだけじゃない、3人で戦えるのこれもしかして。うわ、おもろそう。落としたわ。闘技場はおもろいな絶対。いや、お前うまっ。闘技場はおもろいね絶対。あ、服とか使えるんだ。なんでもありじゃんこんなん、えぐすぎる。結構アップデートとかに、結構アップデートとかされてたんだねこのゲーム。あんまよくあんま知らんかったけど。え、なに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 、どうしたどうしたどうした、すごすぎるリンク。え、ニュースニャオス来た。あ、ありがとうございます。うわあ！無料？12月12日に？こんな2回連続で歌やめて。こんなんの。これいいね。これやりたいね。うん。これ当時やってたな、ちょこちょこ。ちなみにヒカキンさんのとセイキンさんの今とか歌ってた気がするもん。過去と未来の狭間にって。この忘年会シーズンにぜひマスターしてみてはいかがでしょうか。はい、頑張ります。おお、ありがとうございます。うわ、終わった。放送はここまで。ここまでか。うん、ゼルダ博士の道で伝えきれなかった。トライフォース三重士のちょいテク？マジで？隠してちょいテクを紹介しながらお別れでや。はい、ありがとうございます。他の勇者を待っている時。一つ日の子もういいか。もう歌わなくていいか。ええー。落とさないようにタイミングよく攻撃を加えていくと。ゼルダシリーズの BGM が流れるんでや。うわあ、懐かしい、これえぐいねこれ。三曲。ててててててて。あ、そうなんだ。ちょいとくだね。It's me マリオさん、やんやー、ありがとう。あ、雲が、ありがとう。はい、ということで、ねねねねこマリオタイム第51回52回と続けて見させていただきました。ということで、この動画がいいと思ってくれた方はチャンネル登録と高評価ぜひぜひよろしくお願いします。ということで、ねねねねこマリオタイム見てみたでした。はい、ということで、じゃあ僕はこの強くなればなるほど服がだけちょっととりあえずやっていこうかなと思います。はい、ということで以上ピボランドの僕でした。ありがとうございました。さよなら、バイバイ。